ジャンボビート堀さんです。本日もご視聴いただきありがとうございます。はい。この挨拶といえばご存知の通り、本日はソロキャンプでございます。はい。初めてのソロキャンプということで、楽しみにしております。そして、むちゃくちゃ晴れてるんですよ。県をまたいでの移動は、なるべく避けた方がいいということで、千葉県の館山にあります、キャンプ場にねちょっと行ってきたいなと、思っております。では安全運転で参りましょう。Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Your will is my law, I'ma let you be the boss, cause I'll go where you go. めっちゃいい天気。はいはい。ちょっと休憩して、また行きましょう。Fall down, I'll get you. We are kings of the world, and anywhere it's homebound. We are kings of the world.And tonight しゃあこれわかんねえぞ。よっしゃ、とりあえず、テントがね張り終わったんで、ちょっと待った、普通に1時間ぐらいかかっちゃった。はい、なのでちょっと火を起こしてなんか食べましょう。よし。お、できた。焚き火台。これ使います。やっぱ初心者はね、こういうのに頼んないと。
マジでお腹すいた。いやーでも結構一人大変だね。楽しいけどめちゃくちゃ大変。シュルー玉ねぎ、この間買ったナイフでもしやもう錆びてる。手入れむずいな。なんて言われてんのほんと。ちょっとよろしいね。手入れむずいんだねほんと。手がニンニクくせ。5時半。お腹すいた。でももうすぐねご飯も炊けるんで、ちょっといやでも楽しい、めっちゃ楽しい。これも多分なんか回数重ねていけばこうね効率よくできるようになるんでしょうね、きっとね。よし、ご飯。ちょっと違うな。これね、お餅ですわ。なんだろうこれは水が足んないのかな。もうこれはいい感じじゃないでしょうか。これうまそう。うまっ。大バカ野郎ですわ。美味しいわ。なんかね、大勢で来るバーベキューとかキャンプの楽しさももちろんあるけど、なんかこうやって一人でねゆっくりって言っても結構わちゃわちゃして忙しいけど、ゆっくりねできる時間もめちゃめちゃ楽しいなと思います。はい。
はようございます。ということで、朝7時、ちょっと朝ごはんだけ食べて片付けて帰ります。いや、よく眠れた。では朝ごはん作りましょう。よいしょ。Got me up all night, putting things on the side. What do you have in mind? She's awake all the time. What are you trying to find? I hope this ain't a lie. はい。じゃあもう片付けも終わって安全運転で帰りましょう。約2時間ですね。はい。じゃあ本日も動画ご視聴いただきありがとうございました。また次回はね、なんか友達とか連れてね、みんなで行くバーベキューでもしようかなと思います。はい。じゃあ今日も一日ありがとうございました。